い、こんにちは、かけめさです。今日はまたまたお菓子の動画でベビースター焼きそば丸ソース味の動画をご一緒にご覧いただきたいと思います。ベビースター焼きそば丸ソース味、ちっちゃな幸せプレゼントキャンペーン、なんでしょうか。なんかくれるんですかね。そういたしましたら、まず原材料名ご一緒にご覧いただきたいと思います。たくさん記載ございますので、ちょっと読み飛ばします、すいません。あとエネルギーの方は1カップあたり317キロカロリーです。おお、このままお湯入れても大丈夫っていうことですね。すごいですね。あとすいません、キャンペーンの商品ですけれども、ネスレコーヒーメーカーですかね、が当たる、500名様に当たるというキャンペーンと、あともう一個なんかわからないです、 TBC のなんかあれですかね、違いますね、すいません。このままお湯入れても OK っていうことなんです。あ、落ちた。え、どんなんなんやろ、お湯入れたら。とりあえず中身の方はこんな感じで、ちっちゃい丸い、圧縮されたバラバラの麺っていう感じです。すいません、ピントがうまいこと合ってなかったんで、もう一回、バラバラの小さい麺ですよね、がギュッと丸く圧縮された感じになってます。それでは味の方チェックしてみたいと思います。あ、おいしい。ソースは焼きそば UFO のソース味にそっくりです。で、お味の方はそうですね、麺の方がすごく細かくなってますので、比較的硬くなくて、まあサクサク感もあるんですけれども、ちょっと柔らかいような歯ごたえになってますね。味の方はほとんど焼きそば UFO 的なお味になってます。美味しいです。ちょっともう一回チェックしてみます。うん、これは美味しいですね。そんなに辛くないんですよ。塩辛くもなくて、ソースがちょうどいい感じで、ベビースターラーメンみたいになんかお茶がいるとかそんなんじゃなくて、普通になんかちょうどいい味のソース味のスナックになってますね。美味しいです、すごく。ピンボケうまいこといかないです、映らないです。すいません。ベビースター焼きそば丸ソース味ですね。これもセブンイレブンさんの方でゲットしまいりました。めっちゃ美味しいです。お湯入れて食べてみたいんですけれども、ちょっとそうですね、今日はやめておきます、すいません。それでは簡単なんですが、失礼させていただきたいと思います。